美味しいものがありゃどこまでも飯飯旅。Season 6今回の飯旅はドライブに最適、これぞ北海道食堂発見。それでは早速、 Let's get it started. 1. Fort by the coast. 長い冬が終わってやっと春っぽくなってまいりました。はい、これからまた秋までの間は北海道のベストシーズン、いろいろドライブツーリングに最高の季節到来ですね、今年もあちこちお出かけして北海道を楽しんじゃいましょうって時のお出かけにおあつらいの北海道らしい素敵な場所をご紹介するわね。はい、浜厚葉のビーチから車で 5,6 分、広い芝生の庭が目印の素敵なカフェにやってまいりました。サーファーならここは北海道のメッカですが、一般ピーポーにはなかなか目的地にはならない浜厚葉。確かに。でもぼーっと波と戯れるサーファーたちを眺めてるだけでも結構面白いと思うけどな。ね、浜厚葉に来てみたらびっくりすると思う。北海道にこんなにサーファーいたのってね。で、厚間に来たらこちらですね。食事でもお茶でもどうぞ系。はい、こちらはもともと農業倉庫を改装して作られたレストランで、リアルクックドゥードゥーって鳥さんたちの声と、すぐ隣の農場で生産される平飼い卵や親鳥を使った料理が楽しめちゃいます。こちらの卵、黄身の色が特徴的なんですよね。少し淡いレモンイエロー。これは鳥の餌によって変わるそうですよ。小麦や米中心の餌なら淡く、トウモロコシやパプリカを与えると濃いオレンジになるそうなんです。なるほど。まあおいちゃんのがコーヒーフレーバーってのと同じだね。やめなさい。敷地内にはドッグランやキャンプ場も併設。犬連れのファミリーが外で食事してんの楽しそうだったね。いいですね。犬たちが一番テンション上がってましたけどってここドライブの寄り道スポットにちょうどいいわ。軒下に吊るされたウェットスーツも厚間ならでは。サーファー用に洗い場やシャワーまで完備されてて、まるで湘南にいるみたい。そうなの？ 2. Hiba-ilo. 北海道はでかい道。そんな素晴らしいロケーションのお蕎麦屋さん。すんごい農道を走り続けるとありました。畑の真ん中にライダーたちがたくさんいらしてましたね。ほんとデビッドソンだらけ。超満席。お昼時ということもあり、待ち時間1時間くらいあったかな。広大な景色を眺めながら野原でアウトドアチェアを出して待っていると、目の前をトラクターが通り過ぎる非日常感が素敵ねえ、本当に素晴らしい景色だ。これぞ北海道。札幌で時計台やテレビ塔を見てるよりずっといいね。間違いねえっす。そして北海道はぶっちぎりの蕎麦王国ってこともお忘れなく。美味しいお蕎麦屋さんがいっぱいねえ、そしてカントリーサイドには北海道らしい素晴らしいところがいっぱいね。私も今度ハーレーにまたがっていきたいな。男に生まれ変わってヒゲ生やして。じゃあおいちゃんは金髪美女に生まれ変わってタンデムでってできたら面白いね。イージーライダー。 3. Cafe Go Rio. 北海道らしい魅力満載の美瑛富良野地区。最近は観光客ホイホイゾーン化しちゃってちょっとやらしくなりつつあるけど、素敵なお店もちゃんとあります。はい、その代表格のお店ですね。人里離れた丘にあるカフェ。手作り感満載の可愛いお店ね。窓からはぶどう畑と新緑の森の眺めがなんとも富良野チック。贅沢な時間を過ごすことができます。こういう大自然に囲まれてってのが高級レストランよりずっと大好き飯旅ーツ。そうだね。って高級レストランでまず行くことないけど、たまにドレスアップしてってのもいいんじゃない？そういう会もあってもいいね。ドレスアップの買い物から始めにゃだけど。確かにここはロケーションも最高なんだけど、お料理も最高なのねえ、むしろ料理が気に入っちゃったけ。あともっとバックパッカーご夫妻のアルバムが最高のごちそうさ。そうそう、世界を旅した写真や DIY の様子がアルバムになっていて、見せていただいていたら料理を待つ時間も足りないくらいねえ、こんな山の中にカフェを作るチャレンジってのは並大抵のことではないと思うんだけども、見事に成功させて理想のライフスタイルを実現させたご夫婦のパワーをいただきましたね。すごいわ、尊敬する。ぐっちゃんした。 4. Hoku Hoku-an. 長沼の小麦畑の中にございますうどん屋さん。去年の夏久々に恋に落ちたうどん屋さんでございます。素晴らしいロケーションですね。庭先にずっと座っていたい、そんな場所でしたね。本当に素敵なお店。お庭にはいろんな可愛いアートが無造作に置かれていて、見てるだけで楽しい。
独特の雰囲気がとっても好きな感じってだけじゃなくて、うどんも北海道トップクラスなのねえ、こちらのお店以前は札幌市内にあったのだそうなんですね。現在は2代目さんがここ長沼で引き継いでらっしゃるというお店。こちらの強いコシのうどんが最高。加えてカウンターに座ると目の前にこれぞ北海道っていう景色がドドーンと広がっております。黄金色の小麦畑が一面に広がってなんとも綺麗でございますね。見ているだけで癒される。でもここは鍋焼きうどんが有名だっちゅうから、鍋焼きうどんが美味しい季節に、いやダメだ、まずは夏にざるうどんをいただかにゃ。賛成。そして秋になったら鍋焼きうどんね。 5. Today's Katsu Curry. Mikuni Toge Cafe. 三国峠カフェにやってまいりました。ここはあまり通ることない道だけど、ここがなければ一生通らないかもみたいな。確かに視聴者さんに教えていただかなけりゃ一生通らなかったかもな場所だけど、ここは通るべきだね。芦ノ湖スカイラインの三国峠からの富士山も素晴らしいけど、この三国峠からの絶景もなんとも北海道らしい雄大な景観。そしてカツカレーが美味しいのよね。そうなんです。高校の同級生かもしれない、アット S ミノッチから書き込みいただきましてね。同級生？お友達？それは分かんないんだけど、同級生たくさんいるんでね。ブラピにジョニー・ディにマイケル・ジョーダンでしょ。ご冗談。それは年が同じってだけ。それが同級生でしょ。違う。これがなかなかゴージャスなカレーでしてね。いろいろついてるのが嬉しい、見た目に楽しい美味しいカレー。スプーンでスパーッと切れる分厚いカツ。おーっとスプスパ。はい、これ生肉の証ね。こんな山奥でという驚きのナイスカツカレーでしたね。ハイクオリティにびっくりカレーね。専門店も真っ青な美味しいカレー。カツ厚150万、いや200万ぐらいあったんじゃないかな。コーヒーやソフトもあるよ。行ってみてね。 6. Bellies. 南富良野の私たちが大好きな場所。知る人ぞ知るエメラルドグリーンの川、シーソラプチ川のほとり、鹿の鳴き声が響き渡る新緑の森の中に佇む山小屋のようなカフェ。キューキューって鹿の声まで楽しむことができます。我々も初めて鹿の声を聞きました、ここでね。てなわけで、いつものお気に入りの席を陣取って準備完了。お気に入りのそばガレットと絞りたてのベリージュースをいただきます。奥様自らハンティングをなさるというジビエ料理に舌包み、そして飲んだら即視力回復するんじゃないってくらい濃厚な自家栽培のベリー園で摘んだ摘みたてのベリージュースが美味しい。はい、南富良野を訪れたら必ず寄りたい素敵カフェです。はい。 7. Table de Rivage. 飯旅視聴者の方にはおなじみコスリマクリスティのお店ですが、とっても素敵なのでまたまたご紹介させていただきます。ここは函館から車で40分くらいのところにある大沼の飯旅ズレパートリーで、北海道トップクラスにお気に入りのお店。北海道らしい雄大な景色を湖上から眺めながらの贅沢なクルーズランチを楽しむことができます。レストランでの食事も可能ですが、ここは湖上クルーズの予約が絶対です。天気予報をよく見て予約しないとだけど。そうね、天候の良し悪しはとってもインポータントね、このクルーズは。皆もスーッと進む湖上テラスでいただくこのランチは非日常感の塊。特に都会から北海道を訪れる方におすすめしたいレストランですね。ゴージャスなクルーザーのランチクルーズとは全く違う優雅さを体験できますよ。ランチの内容よりも最高のごちそうは自然に包まれて過ごす時間。もちろん天候によって満足度は左右されますが、晴れの日は駒ヶ岳が綺麗に見えるんだよね。でもちょっと高くなっちゃったんだよね。今いくら？ランチクルーズは4900円。そんなに？ねえ、3000円くらいだったんだけどね。だからドリンククルーズでもいいんじゃないかな。まあとびきりの思い出になることは間違いなしね。はい。 8. Woon Kai Telas.
シムカップ朝5時、すでに地上は雲海状態。10年ぶりの雲海テラスに胸は高鳴りますが、目は覚めません。眠い目をこすりながらゴンドラ乗り場へと、朝バカっ早くからとてつもない状態に一気に目が覚めちゃった。ねえ、朝バカっ早くからすごい状況でございますね。10年前に来た時よりさらに拍車がかかっております。雲海の発生しやすい5月から10月の早朝にのみ営業し、期間中に雲海が発生する確率は約 40% というこの雲海テラス。前回は完璧な雲海にうっとりだったのですが、はい、今回はどうでしょうか。はい、ゴンドラ降りたらこの絶景。やや散り気味の雲海ではございますが、自然相手なんでしょうがないわね。なかなかの雲海に出会うことができました。以前はなかったフォトスポットたちがいろいろできていました。クラウドバーナルプールの監視員みたいな椅子、これいいよね。星野さんっぽいやり口。これは静かに登らないと高さより揺れが怖いです。そして崖に飛び出たクラウドウォー。何やらごちゃごちゃいっぱいできててちょっとやりすぎ感がね。ね、前のは本当にシンプルに雲海テラスだけの方が素敵だったよね。そうだね、自然が好きだからね、ミスタービーズ基本的に。はい。今年から雲海ゴンドラの乗車時間事前予約制度っていうのが導入だそうな。利用日の前日17時から予約が可能だそうです。先着順。朝バカっ早くから並ばなくてもいいのね。並ばなくてもいいけど、朝はバカっ早く来んきゃダメよ、雲海は。そりゃそうだ。ちなみに雲海ゴンドラは2500円。宿泊客は無料です。あ、そっか。そういえば初めて来た時は泊まったもんね。トマムタワー。宿泊料金はピンキリで9000円から15万円なり。15万円？そんなにするんかーい。次回のメッシュとビはガチでまた食べたい。ウビヒロラーメンズです。お楽しみに。See you soon. 飯旅ではいろんな地域の動画を公開しています。飯旅、地名で YouTube 検索して気になる地域の動画を動画ご覧ください。よろしくしなくと。すぐ隣の農場で生産される平飼い卵や親鶏を使ったその代表格のお店ですね。噛みました。はい。窓からはブドウ畑と新緑の森の斜めのね。すんごい傾いてんだよね。ね。買い物から始めにゃだけだけど。言い直したのに噛んでる。楽しいですね。買い物から始めなきゃだけど、こちらの強い腰のうどんが最高。こちらの強いおしゅまの腰がすごいんだ。ねえ、視聴者さんに教えていただけなきゃね。またのご紹介して進めてしまいましょう。天候よしあしはとってもいいポンだったんだ。でもちょっと高くなっちゃったんだよね。声カスカスやな。はい、コンドラ降りたらこの絶景。思い込んだら自然の道を